そこまで大きくなっちゃいけないですよ。なるほどね。怒ってるところでやっぱ出ないですね。水温低いかなまだ。こういった。出た、怖かった。行きましょう。あざやりちょっとちっちゃいけどでも広島初フィッシュやりましたね。やっぱりこっち側の方が魚が濃いな。手はいいですかね。やっぱりまあまあサイズいますね。
あ、釣れた。いい感じじゃないですか、それ。いや、よかった。そうそう。